姉さん、クリスマス何してるんですか？すいません、お名前なんて言うんですか？ムダウンとか見てたりします？好きな選手は誰ですか？Darling, you got to let me know. キャッチ、スーパーキャッチの、スーパーキャッチした感想どうですか？気持ちいいですか？